そうですね、まあ正直スペインでやることも結構頭にあったんですけど、まあ、スペインにいる時も今年から B リーグが始まってどのようになるかっていうのはすごい興味があってずっと悩んでた部分もあったんで、その一つのきっかけではあると思います。途中で加入したことによってまたチームが良くなったねって言われるようなチームに貢献していきたいかなっていうふうに思います。やっぱスペインでやったってこともあって、その1対1の球際の強さであったり、やっぱ1対1でそのディフェンスなんでその守備で負けないっていうところと、あとはロングキックで、フィードすることが自分の長所かなっていうふうに思っています。やっぱスペインっていうのは自分の長所を結構、アピールするじゃないですけど、各自が持っていて、まあそういう中で私自身もその球際の強さとロングフィードっていうところを武器にこのスペインでプレーをしたっていうのはすごい自信につながったかなっていうふうに、はい、思います。まあそうやってこうプレッシャー受けたりこう期待されるってことはもうすごい嬉しいことで、そんだけ応援してもらえてることだと思うので、プレッシャーがないイコールもう期待されてないってことですし、それを逆に力に、はい、変えやすいので、なんかプレッシャーで押しつぶされるっていうよりかはなんか嬉しいなっていうのが正直なところですね。今年 WE リーグが始まってコロナとかいろいろなこの難しい状況の中でこうやってしっかり開幕させていただけることにすごい感謝していて、まあ、私たちがそれの感謝を返せるっていうのは本当にプレーでしかないと思うので、しっかりプレーで恩返しし、またその優勝チームタイトルを取って全ての人たちと一緒に喜びたいなっていうふうに思います。